ネットアンサンブルみたらし団子の水野沙織です。私たちは音楽とさまざまな分野のアートとの融合を追求して活動しているクラリネットアンサンブルグループです。今までですとパントマイムやダンス、あとはサンドアートなんかとのコラボレーションの演奏会を実現してきています。今回は2020年の2月22日に東文化小劇場にて開催された名古屋市文化振興事業団文振パートナーシップ公演の中から映像とコラボレーションをした動画をお楽しみいただこうと思います。音楽が映像に、映像が音楽に互いにどのような影響を与えていくのかというところに挑戦をしています。ではここでメンバーから一言ずつ見どころポイントを紹介してもらおうと思います。ではまずアリちゃんお願いします。はい、松本です。音楽はもちろん映像の種類も3曲とも全く異なるプログラムですので、それぞれ違った、面白さがあります。私は中でも私たちが出している音がいろいろな形や色に変化していくところが見どころポイントなんですけども、他にもたくさん見どころありますので、ぜひご覧いただき楽しんでいただけたら嬉しいです。ではお次は、みつこさんです。はい、坂田です。私がおすすめするのはカレードスコープです。この曲は私たちの音がそのまま映像となって現れている作品で、メンバーそれぞれの5色の色が音の強弱によって様々な形に変化していくという仕掛けになっています。またカレードスコープは万華鏡という意味なのですが、本当に万華鏡を覗いているかのような華やかな演奏も楽しんでいただきたいです。それでは次、平野さんお願いします。こんにちは、平野愛です。私のおすすめはですね、時の踊りという曲なんですけれども、何気ない一日の日常の映像と一日を表現した音楽がコラボレーションしています。特におすすめなのは電車のシーンなんですけど、とっても面白いのでぜひ見てみてください。では続きましては美穂さんお願いします。はい、船戸美穂です。私のおすすめはラプソディインブルーです。これはもう出てくる猫が本当に可愛いのでぜひぜひ見てください。それとこの曲はこの演奏会のために編曲されており、また普段演奏会では見ないような小道具も使って効果音を出しています。そちらもぜひお楽しみください。はい、ありがとうございます。今外出自粛をしている方々、私たちの生活を守るために一生懸命に働いてくださっている方々、いろいろな方々がいらっしゃると思います。私たちの演奏がそんな皆様の生活のちょっとした潤いになれば幸いです。ではどうぞお楽しみください。
ー。